はーい俺から言うことってあんまないよね。いいかも。新しいイントロの仕方として。よろしくお願いします。ファースト AD のロイさんです。ポツポツポツ今日もね撮影やってきたんだよね。浅草寺で歴史上初めてすごすぎオフィシャルに本堂の前で撮影できましたっていう案件を昨日の夜から朝まで今昼の2時ぐらいなんですけど3時か来てくれました。銭湯入った後にありがとうございます。いつもねカメラの後ろっていうか裏方でやってくれてるロイさんなので、今日はカメラの前に特別に。エキストラさん絶対カメラ見ないでくださいって言うけどこんなに難しいんだNow you know ねそうっていうロイはたくさんファースト AD として作品に関わってきてますがロイがファースト AD、AD の仕事に入った理由とその道のりをぜひぜひ聞きたいのですが、気づいたらファースト AD になってた。一体ファースト AD って何なんだろうっていうのがなんていうのかな、分からないまま、いきなり任されてやってたっていうのが初めで、それはおそらくなんか性格的なもの、でちょっと君仕切ってみたいな、もしくはいややばいなんか誰も何もやってないから仕切んなきゃみたいな結構リーダーシップ精神あるのかなロイ。目立ちたがり屋っていうのはあると思うねほんとダサいんだけどいやなんかほらちょっと気まずい、もしくはちょっとみんな困ってるっていう時はやっぱなんかしなきゃとは思うよね、やっぱ問題ばっかだから、そんなことやったのじゃなくてやっぱもう次に絶対もうそんなこと言ってる暇はないから解決に今何ができんだって、それは確かにいつも考えるね。でも最初は本当制作に一旦興味持ってて、それでナチュラルに AD になったって感じ。初めはオーストラリアでブレイクダンスをしてて、日本で始めたんだけど15年ぐらいブレイクダンスをしてたんだけど、今もたまにしに行く、なんか公園でなんかステージじゃなくてステージとかじゃなくてでもなんかもう公園で好きな音楽をスピーカーでかけて、そうするとなんかバスケやってる子たちもふざけて練習してる子も一人で黙々とやってる子もいるんだけど、一緒に同じ曲を聴きながら彼らは彼らのことをやって、バイブスがそこでできて、俺は俺でなんか考えながらゆっくりダンスして、なんかそのブレイクダンスをやってて、でもみんなブレイクダンスっていうと頭で回るやつでしょっていうのがすごく嫌だったのね。仲間とこうやってつるんでやってる、それがブレイクダンスで、ただなんかパフォーマンスとして見たことがなかったから、なんかアートフォームだしなんか表現の一部一つだったから、なんかそれを人に分かってもらいたくて自分で買えるカメラをその時 GoPro Hero 2を買って、それで取り出したのがきっかけ、それ取り出したらなんかビデオ編集自分でやって Vimeo とかに上げて、なんかもっと大きいプロダクションがある、大きい撮影があるっていうのはもちろん分かってたから、映画があるわけだし、テレビもあるわけだし、なんか若いうちにそういうちょっとエキサイティングなフィールドに入りたいなと思ったのがきっかけで、プロダクションに入って大きいことやってみたいって。なるほど。でオーストラリアでそれを取って日本に戻ってきてそのタイミング就活、本当はオーストラリアだと仕事はワイナリーで働くっていう仕事をしてたんだけど、日本ではなんかワインの道よりもやっぱりそういう映像の道をもうちょっと見てみたいと思って就活をして、制作会社に入って。どうでした制作会社の。もう笑えなくなってた。Oh no. よく聞くことだけど、本当になんか
仕事に忙殺されて、うん、全くなんか感情が出てこなくなっちゃったみたいあな。らまある日こうハイエース運転してて 3案件ぐらい PM やりながら運転もしないといけなくて、運転してたらもうなんかもうほとんど寝ちゃってて、いやー危ない赤信号突っ切ってガードレールにもう当たるっていう時に、まあ別に当たってもいいやと思っちゃったの。もうどうでもいいやって思っちゃって、でもそれでなんかこうキーみたいな感じで当たんないで済んだんだけど、うん、もうこれダメだなと思って危ないね。その会社は辞めてフリーうにん早々となりました。それを見たから、それを経験したから、やっぱり自分はそういう扱いをしたくない、うんそういうこう構図を作りたくないっうんていう気持ちは強く生まれたかな。うん、そこでね、自分の基準じゃないけどうん目指す姿はあったんだ。ジュリのそのブインラティマシーのック案件みたいな、ブラック案件そういうこれなんかそういう経験ってさ、みんなどこかしらにあるじゃん。そうだね、あるかも。なんか逆に私は演劇の演出家として作品をやってて、インティマシーディレクターになる前はやっぱ作品をリードする側にいたから、そんなお金もない業界でもあるし、自分もそんなお金ないから、あんまりそういった状況で作ろうとするのは、なんかみんなパッションあってやるのは良かったんだけど、演劇も傾向たくさんあるし時間かかるし、もちろん映像もだけど、やっぱなんかそういった状況で結構自分の中でも作りたいっていうものが多すぎて、なんか自分でブラックにしてたなっていうのはあるかも。でインティマシーでもそういった状況でそういったキスシーンをするとかっていうのだと、やっぱりなんかアプローチの仕方もわからないし、考えてはいるんだけど演者とか役者がどう考えてるかなとか、でもなんかそういった安心させることも後回しになってる状況とかも、自分もだし何回か見てきたことがあるから、なんかそういったのはなんか避けたいなみたいなのを思ってこの仕事に入ったのはあるかも。逆にね、第三者がいてほしいところじゃない。そのパッションが強すぎちゃって、ブラックに自分でしていっちゃうっていうのって、なんか誰かにここまでに一回しといた方がいいんじゃないみたいなね、なんか客観視できる人がいたらいいなって思うもんね。その客観視できる人の立場に今なってる。そうかもしれないね。結構演出家の仕事をやってたからこそ、こういった表現をしたいからこう言ってるんだろうなみたいな共感ポイントはあるし、だからそれをなんかやっぱり第三者としても目指してあげたいっていうのはあるから、そこのヘルプをするっていうのは楽しいかな。それは多分監督からしたら最高だろうね。銀行で働いてる人みたいに聞かれたくないというか。なるほどね、確かにね。なんか何がしたいんですかみたいな、どこからどこまでが何なんですかみたいな、もう全く想像力をこう働かせずに聞くことももちろんできるわけじゃない。でもそれってすごい助監督の仕事も本当にこう共通するところで、自分だったらどうしたいか、自分だったらこのロケーションだったらどういうふうに見せたいか見たいかっていうのとか、このエモーションをどう伝えたいか、どういう雰囲気でどういうトーンでどういうスピードのものを今撮りたいのかってやっぱりすごく考えるから、なんかその視点がないと逆に本当にやりにくいだろうなって思う、ね。そういう意味では本当特にファースト AD と IC は似てるところがたくさんあるなって思います。いつだったんだっけ、ジュリーとあったのは撮影したのは1月末で、1月末だ。なんと前張りなしフルヌード30人、よくある感じの撮影だよね。よくある感じだね。何回やったかなってぐらい本当に最初に電話がかかってきて、プロダクションから、ちょっと案件があって
ロイにファースト AD やってもらいたいんだけど、うん入れるって言われて、で聞いていったら、そう30人の女性がフルヌードで、某ラッパーがエグゼクティブプロデューサーで、ね、すごい規模だっていう話だったんだけど、まず30人の女性のフルヌードって聞いて、やっぱり居心地の良さを普通に考えたらさ、うんうんうんなんか男性じゃなくて女性の方がやりやすいんじゃないのって普通に思うから、それがかける30でしかもいきなフルヌードり男性でもいいっていうふうにはならないでしょと思ってなるほどねなるほどね。でもまあ受けましたと。受けました。大変そうな仕事でもなんかこの友達とだったらやりたいとか、大変そうだから手伝ってあげたいとか、そういう気持ちが結構生まれやすくて、東京の僕たちのコミュニティは、特にバイリンガルのコミュニティはやっぱタイトで人数もそこまでいないから、毎回なんか違う案件で一緒になったりするじゃない。それでやっぱ友達になっていくから。めっちゃ気持ちわかるかも。やっぱりなんか大変だろうなっていう、なんか挑戦もあるけど、やっぱ関わってる人助けたいじゃないけど一緒に頑張ってみたいみたいなのはあるよね。プロジェクトのことを思い出すと、やっぱりジュリーが見ている目指しているもの、IC として目指しているものと助監督として自分が目指していたものが同じところだったと思うのね。なんていうのかな、監督が強く出過ぎていたらそれをモデレートしないといけない、キャストが強く出ていたらやりすぎていたらそれもモデレートしないといけないって、なんかその目指すところが同じだったから、同じところを見ながら一緒に動けていたように俺は思えたのね。ああいうこう、すごくストラクチャーのない仕事で、次どういうショットを撮るかも分かんない、でこれって12時間の中にはまってんのとか、そういうこう枠組みすらもないみたいな案件だったからこそ、やっぱなんていうのかな、原点というかコアを考える、だからキャストとか、キャストってすごくコアかな、カメラの前にいる命は。だからそこを恥じないで済んだかなというか、自分がプロジェクトに関わって本当に正しいことをしたんだろうかって考えた時に、多分したんだろうって思える。カメラの前の命、すごいいい言葉だね。それはね友人の監督が英語で言ってたことなんだけど、そうなんだ。その現場だけじゃなくて、パワーバランスがなんかこうなってないというか、一部溢れてるところをなんか調整するっていうのって、インティメシーのシーンでは IC としての仕事だったり、ファースト AD もやっぱそういったことがたくさんあるのかなって見てて思うんだけど、そういう時なんかこうしてるとか、こういうことを意識してるっていうのある？なんかやっぱり俺が全部コントロールしなきゃっていうスタンスではないから、ここがちょっと溢れちゃってるなって思ったら、そこをこうそこのボリュームをもしくはトーンを平常に戻していくというか、なんか監督がやりたいことがこうなんだ、私はこうしたいんだっていうのがあまりにもちょっとこれちょっとトゥーマッチだなって思ったら、やっぱりキャストにそれを相談して、自分だったらもう正直どこまでがいいっていう、なんか俺だけに話していいからって言って、そこでこう線をこう決められるようにしちゃうというか、やっぱ第三者としてどっちのその意見も聞ける分、やっぱりその中間地点を見やすい場所だから、中間地点を積極的に見に行って、どっちかのパワーが勝ったままいかないようにするっていうのは確かにある。でもそれはなんかキャストと監督の関係性だけじゃなくて、やっぱりファースト AD ってなんかプロデューサーと監督の間に立つのが結構メインだから、でもどっちのサイドにもつける、どっちのサイドにもいるし、そういう立場だなと思ってる。やっぱ全体を見れてるからこそ、タイムイズマネーだから、これを超えたら OT が発生しちゃう、だから絶対にここは
もうここで切りますカメラを切りますってできる、その反面でもこのシーンだけはやっぱりちゃんと撮った方が絶対にいいと思うストーリー的にもって思ったらプロデューサーに俺もお願いする、監督と一緒にお願いだからここだけは30分欲しい、それがコストなのは分かってるけどそれがその映像その作品を救ってくれると思うからっていうふうに納得してもらうように相談したりする。そこで何を優先するかって考えるっていうの大事だよね。ジュディはそのインティマシーコーディネーターっていう仕事を分かってない人たちの案件に入ることって多いと思うのね、まだまだ。確かに、そういう時ってなんかみんなのそのハテナマークが見えるわけじゃない。どうやって解消する？本当にそうで、演劇でも映像でも大体初が多くて、初めて IC を入れます ID を入れますっていうのはまず作品に入って一番最初にやることの一つとして監督と1対1で話す、で役者と1対1で話すっていうのも、インティマシーコーディネーターディレクターと働いたことありますか、もしあった場合はなんかどんな経験になったかって言ったら、もしかしたらなんか邪魔された気分になったみたいな人もいるし、すごいスムーズにいったとかもある、でちょっと一回ヒアリングしてから説明することが多いかな、で、こういう人なんだなって分かってちょっと合わせたりするかも。例えば監督がもっとフリーに考えながら進めたいだったら、もうそれがちゃんとできるようにそこでなんか嫌な関係性作ってもしょうがないから、説明してるかな。演劇の場合はファイトコレオグラファー、殺陣師とかと例えることが多いかも。ファイトとか、剣とか、なんかそういった暴力とかのシーンがあるときは殺陣師を入れるっていう意味で、なんかインティマシーのシーンがあるからそういった人を入れるっていう、なんか役者が安全にできるように、例えば殺陣師入れるのはその剣が当たらないようにとか、いろいろなんか普通に自然なことっていうのをなんか分かるように他の役割と例えることはあるかも。やっぱその濡れ場シーンもさ、一応コリオグラフィーがあるじゃない、その監督によってこう見せたいっていうのがあるわけだから、それは普段どうしてるの？コリオグラフィーってその殺陣師とか例えると、実際になんていうのかな、キャストがやる前にカメラ前でこういう動きになりますみたいなのを見せる時あるじゃない、そういうことそれを見せるのもインティマシーコーディネーターの役割なの？それともコレオグラフィーを見ないといけないっていう時はどうするの？振り付けはやっぱり脚本がもう本当に脚本ベースだから、脚本でこういったシーンこういったことを表現したいっていうのをなんか一旦みんなで話し合って、例えばキスでも高校生が初めてキスするっていうのと、もう10年間付き合ってて、ずっと遠距離しててやっと一緒になれて空港でのキスとかってなんか違うじゃない。そのコンテクスト文脈がある中でどういったコレグラフィー振り付けがいいかっていうのはみんなで考えるかな。本当にインティマシーディレクターだよね。脚本があって、その話し合うっていうのもあるけど、第三者目線でそのキャストのこれだったらできる、これはちょっとやりたくないっていうのを聞いた上でだから、この自分でそれをインタープレできる、どの現場も稽古もその1対1のミーティングで私にしか言えない言いづらいこととかもあると思うのね。ここまでしかやりたくないとかっていうのをクリアにした中で、進むっていうので、やっぱり振り付けをする中でもじゃあここはやらない方がいいとか、これはできるからこっちにしようとかっていうのはクリアになってるから、それはそこで、やりやすいかな。あとは結構役者も
一回バウンダリーを話せたっていうのが自分の中でクリアになってるから、結構安心して現場とか稽古でもじゃあこうやりたいとか、こういったアイディアあるんだけどとか、なんかコミュニケーションがもうスムーズで、みんななんか相手のバウンダリーも分かってる状態だと、結構意見出しやすいんだなって見てて思うかな。だから私がなんか振り付け考えすぎなくても、なんか役者が結構こうしたいとか、監督もじゃあこうしようとかって言ってくれるシチュエーションが結構ほとんどかもしれない。個人的にまだなんていうのかな、インティマシーコーディネーターが入ったプロジェクトをやったことなかった時の1本目だったのかな、キスシーンでもそのインティマシーコーディネーターがこう監督に対して、クルーに対してここはクローズドセットでやってあげてください、ここは多分大丈夫だけど人数少なめでやってあげてくださいっていうふうにこうサジェストしてて、それがすごく新鮮だった。なんかすごく考えきれてない自分がいたから、キスぐらいは大丈夫だろうみたいな、そういう考えを持ってたのに対して、それをこうちょっと直してくれたかなって思う。なるほどね。やっぱなんかその信頼を1対1で話して築き上げるって大事だなって思うね。それ以上にないね。信頼を築くっていうのの大切さ、信頼があればだって何でもできちゃうもん。本当。ファースト AD は本当に段取りをたくさんやる仕事だと思うんだけど、IC と働いてこういったことをプロセスに組み込むんだっていう、なんか新しい発見あったことはある？いや本当、例えばモデスティウェアっていうのが、やっぱ自分の中では結構パッと頭に浮かぶもので、それをつけるタイミング、銭湯でヤクザの男性がたくさんいるシーンがありますみたいなそういう時ってやっぱ彼らもモデスティウェアをつけるから。でもそのモデスティウェアっていろいろ種類があるじゃない。でその中でもこう体に貼り付けるやつとかは、やっぱりそれ貼り付けちゃうとトイレに容易に行けませんとか、そういうこう説明をしてもらって、じゃあつけるタイミングはこっちでかなり見計らないといけないのねとか。確かにトイレ休憩入れようとかね。そうそう、当日にはいじゃあ持ってきてはいつけましたじゃなくて、一回ちょっとなんかキャストにもそれをつけてもらって、どういう状態でカメラの前に行くのかっていうのをこうなんていうの、メンタルとしても物理的にも準備してもらうっていう、そういうなんかこう段取りで言うと、その逆算が見えてくるというか、何を使うかによって、でそれをこう言ってくれるっていうのもすごくありがたくて、どういう段階があるんだよっていう、そのプロセスを言ってくれれば、僕もその段取りの中にそれを組み込んで、今これやっとこうあれやっとこうって進めやすいなっていうのはあるよね。なるほどね、なるほどね。確かにでもそれは私にとってもいい学びというか共有点かも。どのタイミングで何が必要かっていうのをファースト AD だったりに共有するっていうのは分かんないもんね。でもなんかそのほら段取りをさ、インティマシーコーディネーターってその濡れ場シーンとかそのインティメートなシーンの段取りをもうやってくれているから、なんかやっぱり二度手間にならないようにこうなってますよってね。そうそう、なんかもうやってもらってるから、俺からしたらなんかしっかりその段取りをしっかりこの撮影というシステムの中に組み入れてうまく回したいと思う。なるほどね。ジュリとこの前話してた中で、段取りの流れの一つではあるんだけど、自分の助監督の立場で言うと、キャストがこうやっぱり安心してそういうシーンに挑める環境を作っていくっていうのが俺はすごく大事だなって今感じてて、はいじゃあこのシーンクローズドセットなんで皆さん見ないでくださいねみたいな感じじゃなくて、もうキャストが現場に入ってくる頃にはもう静かで落ち着いた雰囲気で、もうただただその現場に入って、もう周りにはもうほとんど人がいなくてとか、そういうこう彼らが入ってくる時にはもうその環境を作っているっていうか、
カメラの前に来て初めてじゃなくて、それでこう安心してもらうことによってやっぱりもう一歩前の段階からスタートできる、はいはい、クリエイティブな自分を表に出せる。そうじゃないとやっぱ安心してない分こう緊張しちゃって、そのクリエイティビティがブロックされる。もう考えてることがなんかなんか見られてたらどうしよう、なんかあの人たち動いてる、何話してんだろうとか、そういう無駄なノイズを消してあげたいって思う、そうすればクリエイティブになれるから。私も結構今までの作品でやってきて、なんか最初の方のなんか一番の学びだったのが、なんか緊張する場を私が作っちゃう時もあるなって思って、やっぱなんか守ろうってなっちゃうと、本当はキス全然大丈夫なのに緊張させちゃったりっていうのもあるから、大丈夫なことは OK って言ってもう進めるとかあるし、AD と IC の連携っていうところでいくと、大体インティマシーのあるシーンは監督、ディレクター、ファースト AD、カメラ、DP、キャスト、衣装、サウンドとかタッチアップとか必要な時で、必要最小限の人たちでやるんだけど、それをなんか IC がこういうそういったシーンやるんで、一旦控室でお待ちくださいみたいな私が言っちゃうと、たまになんかそうなんだみたいな、結構みんななんかみたいな、ごめんみたいな感じの雰囲気になっちゃう時があるなっていうのは最近気づきで、逆に AD がちょっとそういったシーンやるんでやりますみたいな結構軽い感じで言ってくれると、なんかそんなヘビーにならないというかっていうのは、なんかどっちが必要かとか誰がアナウンスするかっていうのは現場が山だし、もしかしたら IDC が言った方がいい時も全然あると思うんだけど、なんかそういった意味では役割の違いをいい意味でなんか使い分けるっていう連携プレーもあるんだなっていうのは思ったし、そのクリエイティブと守るっていうどっちを今目指すか、今必要かっていうのは思ったかな。めっちゃいい会話できてないめちゃめちゃいいよくない？神回かもしれないいいね。ファースト AD からして、IC にこういうことをしてもらえると助かるとか、こういうことが知れたら助かるとかっていうのはある？やっぱりはっきり線を引くというか、ここまでがよくてできて、ここから先はできませんとか、はっきり、はっきりそのシーンに対してキャストと監督のもう話を聞いてきた上で、そのインティマシーコーディネーターが自分に話してるっていう状況がほとんどだから、やっぱり教えてほしい。助監督目線でどうこうセットをコントロールしていこうかなっていうプランニングがこっちはこっちでできる。線引きをしてもらえると、細かく知った方がいい時もあって、この子はキスは大丈夫って言ってるんだけど、あんまり慣れてないからこうテイクをあまり重ねることができないと思うとか、重ねるのはどんどんこう彼女のパフォーマンスがよくなくなっていくだろうっていうものが見えてたら、それをなんとなくインティマシーコーディネーターの人のなんかインスティンクトを信じてるから、こうなんじゃないかなって言ってくれたら、それに対して万全の準備をした上で挑めるからテイク数を減らせるとか、なんか技術的に合わすことができるから、インティマシーコーディネーターとのその会話っていうのは、この子だったらこうだと思う、このシーンはこれは何回もやった方が逆に良くなるかもしれない、これは変わり得る、ここが変わり得る、細かく言ってもらえるとそれにできるだけ対応できると思うんだよね。いや、それはめっちゃ IC からしてもめっちゃ助かるし、それをやってくれるって分かって入れる。で役者にももし緊張してたらこういうの結構組んどくから安心して挑んでねって言えるし、で多分入る時の心構えって全然違うと思うから、
それはもうめちゃめちゃナイス連携プレーだね。うん、IC のコントロールする範囲とか今聞いててやっぱりすごく似てて助監督と、IC としてのやりがいと今見えてる可能性って何がある？ Big question いいね、まあやりがいからかな。でも本当に今ロイが言ってくれたことにつながるんだけど、守るじゃなくてクリエイティブになれたって思ってくれた、いい作品につながったって思ってくれる、私が入ったことで IC が入ったことで思ってくれる人が増えるし、なんかもっとポジティブに思ってくれる瞬間がすごいやりがいがあるなって思うし、たまに大学とか若い世代に、レクチャーだったり講座を話すことがあるんだけど、理解してくれてるじゃないけど共感してくれる。でなんか自分の心も体も他の人の心も体も健全な状態で創作の現場に挑むっていうのが基準として未来の創作の現場がそうなるっていうのはなんか少しずつ見えてきてるんだよね。だからそれはなんかやりがいかなって思う。いや素晴らしいねいやでも本当そう、なんか現場自体がそうじゃん、クルーがそうやって安心できて、Everybody wants to be protected, everybody wants to be loved、なんか本当そういう現場で、クルーもみんなが身も心も健全な状態で撮影するっていうのがあれば、撮るものが良くなっていくと思うんだよね、自然と。やっぱ撮るだけ、撮っているものだけじゃないじゃない、その周りで俺たちの人生は起こっているわけだから、撮るだけじゃなくてこの経験をなんかやってよかったって思いたいもんね、本当にね、現場にいる時間って長いしねもうねまさに夜から朝まで浅草寺にいたけどね。せっかくだからいいものは撮りたいけど、本当にもう自分にとっては、その場にいる人たちと過ごす時間と、その人たちと共有することが一番のやりがいというか、大切にしてることだと思う。ラスト質問。ポッドキャストを始めていろんな人々に見てもらえるといいなって思うところで、せっかく語り手として作品を作る人たちとしてお話を聞いてて、もしその人たちがやりたいプロジェクトとか関わっていきたいこととかを今度ポッドキャストに残して、それがなんか広がったらいろんな機会につながったらいいなっていうのは思ってて、ロイの全然インティマシーとか関係なくてもやりたいプロジェクトとか一緒に働きたいなって思う人はいますか？いやもうこれはジュリとインティマシーのシーンをなんかのプロジェクトでやりたいなって思うよねこれが模範解答でございますやっぱりちょっとこのね守りだけじゃなくてクリエイティブのにまでいける、一歩前にいけるっていう、というか何回かやりたいね、それは確実にあります。ありがとうございます私もそうです。自分の中で今あるのは僕匂いに敏感なんですよ。はいはい。匂いに敏感で匂いって記憶を呼び戻すものでもあるし、その時の感情も呼び戻すものだと思うんだけど、その感情と匂いの結びつきっていうのがちょっとこう調べてはないけど気になっているところで、それに関するそれをテーマにした、ショートフィルムなのか何かっていうのを撮りたいと思ってて、僕はワインメイキングの勉強してたっていうのもあって、よく市場とかに行くとグレープフルーツってこういう匂いなんだみたいな、頭にこう意識に関連づけるっていう作業をしたりとかしてたんだけど、そういう作業をやった後って道歩いてるといろんな匂いをピックアップするの。まるでこう
音をピックアップするかのように匂いをあれなんか変こういう匂いがした今こういう匂いがしたってピックアップしていくんだけど、そういう日常を割と過ごしていて、草の匂いがするみたいな、そうそう雨の匂いがする、そうまさに。でも感情との結びつきって面白くて、すごくショッキングなこと、自分の良き友人が亡くなってしまったっていう話を、例えば焼肉屋さんでだったかな、友人と焼肉屋さんにいて、すごいケムケムしててもう本当に肉の焦げる匂いばっかしてたんだけど、友人のその亡くなったっていう知らせを見た瞬間に何の匂いもしなくなった。なんか一瞬でなんかその匂いが世界から消えたみたいな、なんかそれがすごく印象深くて、はいはい、言葉ではうまく説明できないんだけど、わかるなんかそういう感覚をなんかちょっと映像にしてみたいなって思った。面白いね。今ロイについてもっと知れた気がするしその作品ってなんか映像では嗅げないから、それがどう映像になるかっていうのを今めっちゃ見たいって思ったし、なんか考えてることがすごい鮮明に伝わりました。めっちゃ見たいですまあやりたいって言いながらね、いつもこうね、誰か絶対まあ何かしらの形で、映像じゃなくてもいいとは思ってるんだけどね、ビジュアルに何か見せられたらいいなと思ってます、素敵な作品になりそうです楽しみにしてます。ありがとうございますロイありがとうございました。ありがとうございました。かわいい